これでいい。器は満ちつつある。マリガー取っておけよ。これお父さんとお母さんの？うん、結婚記念日にあげたやつ。ありがとう。大事にするね。私の役に立て。お兄ちゃん。あの光、北東の方だな。まずはここを浄化して霧を消すぞ。あの女の人、仲間なんだよね。リンコのことか。さあな、どうとも言えん。どういう意味？仕事仲間だ。仲がいい必要なんてあるか。これって…これで十分だよ。
行けそうだ。また強くなったな。車の上に乗ることってあんまりないよな。おいおい、持ち主がいたら怒られるぞ。まだどこかにいるはずだ。なんだ？食べ。慌てずに食べな。
傷がひどい。感じ、近くに何かあるな。何か？いわゆるパワースポットってやつだ。なんだこりゃ。
ちょっと無鉄砲すぎるか。ほら、お腹減ってたのか。何か来る。こんなところにありやがった。森林公園だな。何をやってるのか知らないが、急いだ方が良さそうだ。ああ。森林公園は北にある。行けるところまで行ってみよう。うん、せっかくだから邪魔してやろうぜ。
が転送した霊の数が1万人を超えたぞ。けど喜ぶのは早い。まだ全体の 5% にも満たない。引き続き頑張ってくれ。コツをつかんだみたいだな。またか。北に行くには霧を何とかしないと。どこかに鳥居があるはずだ。探すぞ。さっさと次に行くぞ。
電話の音？奇妙だな。またタバコの子。これで敵の動きを止められるぞ。何か使い道があるのかな。無駄遣いするなよ。分かってるよ。救わなきゃ。こんなものまであるのかよ。あの電話が鳴っているみたいだ。
一匹狼が他人の体の中に収まってるのは大変だろ。え？ああ、ごめんなさい。あなたじゃないわ。あなたの中の彼に言ってるの。リンコか。お互いくたばり損なったみたいだな。相変わらず口が悪いな。でも無事でよかったわ。霧の発生源は戦国センタービルの奥にある。え？ずいぶん親切だな。お世辞はいいわ。急ぎなさい。気に食わねえな、リンコのやつ。こっちが拍子抜けするぐらいだ。親切なのがそんなにおかしいのか？ああ、おかしいぜ。魂だけになってもタバコは吸いたいの？腹は減らなそうなのに。買い物の待ち時間が一番辛いな。悪かったね。
命が何個あっても足りないな。なんかいいもんあるか？ちょっと無鉄砲すぎるか？このビルだな。入り口を探すか。道は開いた。世界の境界は失われつつある。君たちの力が分厚い壁に穴を開ける。リンコがいるみたいだな。この光の柱こそが世界の礎だ。よるべなき魂よ。よし、行くぞ。良き始まりへと続く黎明なのか。ダメだ、開かない。いいこと教えてやろうか。意外と空き巣は上の階が多いんだぜ。上か。
あそこから入れそうか。どこかに凛子がいるはずだ。とりあえず下に行くか。ドローカルの新聞社ってとこだな。凛子たちと出会った事件だ。これ凛子さんのことが書いてある。研究者とかだったからな。エドもそうだ。エレベーターは使えないか。壊れてるのか。開ける方法はないかな。見ろ、コードがどこかに繋がっているぞ。これだな。ここも閉まっているな。コードの先に操作盤があるはずだ。あそこに操作盤があるな。まだどこかにいるはずだ。なんだろうこれ。おかしな壁だな。こいつ、こんなところに。奥に部屋があったのか。こいつら、いつの間に。待った。
なんとかなったか。シャッターが開いたようだな。リンコは下の階にいる。行く方法を探そう。本当に霧の発生源があるのかな。リンコは俺と会う前から霧の調査をしていた。あいつなら何か知ってるかもしれない。何かあるってことだ。むしろ喜べ。無茶言うな。エーテルに適合したからだっていうのは、他の人間には見えないものが見える。いわゆる原始ってやつだ。特にエーテルの力が強い場所であれば見てしまうもんなんだろう。簡単には通してくれないみたいだぜ。どうなっているんですか。あの鳥居はある一定のエーテル濃度で可視化する。この装置はエーテルの濃度を調整して可視化されないようにしているのよ。そうやってこっそりと霧をこの世に送り込んでいる。あなたたちが鳥居を浄化していくのを見て対策したようね。それならそいつをぶっ壊せばいい。そんなことをしたら調整されていたエーテルが一気に放出される。適合者でもただでは済まないぞ。調整しながら止めるしかない。
おい、そんな場合じゃなくなったみてえだぞ。まるで待ち構えていたみたいだ。待ち構えていたから当然だろ。考えろ。その言い方だぜ。死んでも変わらねえな、お前は。喧嘩してる場合じゃない。平家、今は凛子ちゃんを守らなきゃ。気が食えやがった。気をつけろ。油断するな。ってのそろそろ来やがるな。攻撃されているぞ。ご苦労様。これでこの場にある霧の発生源が可視化されるはずよ。おい、ここに敵がいるとなぜ言わなかった。この装置がある限り私たちはここに来ざるを得ない。それなら罠を用意しておけばいい。考えればわかることだ。だからあなたたちを呼んだ。それも考えればわかるって言いたいんだろう。こんなまでは二度とするな。ケーケー、先を急がなきゃ。そうね、気をつけてね。あの、リンコさん、ありがとうございます。こちらこそ、守ってくれてありがとう。大人げないよ。ガキのくせに俺に説教するな。なら
ガキに説教させないでくれよ。ケケ、リンコさんと何があったんだ？あいつのせいで俺たちは失敗したんだ。今さら顔を出すのも気に食わねえ。これで一歩前進したはずだね。死にかけたんだ。それくらい当然だ。鳥居が見えるようになっているはずだ。探すぞ。道は開いた。世界の境界は失われた。分厚い壁に穴を開け、世界を変えるのだ。この光の柱こそが世界の礎だ。集え、よるべなき魂よ。良き終わりは良き始まりへと続く黎明なのだ。気をつけろ。何かいるぞ。姿を消しているのか。
あれだな。よし、浄化しようぜ。考えればわかることか。皮肉はいい。閉じ込められる前にここから出よう。結界の要になっているものがあるはずだ。探せ。まず一つだ。この調子で行こうぜ。数だな。霊視しろ。結界の要の場所をあぶり出せ。これで二つ。消えない。まだあるはずだ。あらかじめ結界が仕掛けられていたのかよ。できすぎだぜ。
結界は完成にどれくらいかかりそう？まだない。よし、こいつで最後か。おい、さっきから後手に回ってばかりだぜ。凛子さんを疑ってるのか？ああ、疑ってるぜ。凛子に何があったか知りたい。印の色が違う公衆電話を探せ。直接江戸に繋がる電話だ。それと使うにはテレホンカードが必要だ。それも探す必要があるな。これじゃない。印の色が違うものを探せ。こちらから連絡が取れるように特別な公衆電話を用意しておいたんだ。使うとは思わなかったけどな。なんでわざわざテレホンカードなんか必要？印が白い。これは違う。力が湧いてくる。めちゃくちゃに打ちまくってやろうぜ。よし、悪くない。偉そうに。動きだったぞ。
食べ。慌てずに食べな。ついてこいって言ってるみたいだな。いいことありそうだね。使う人いるんだ。古い人間に感謝しろよ。よく触れるな。普通だろ。印の色が違う？ああ、これだ。悪いが今は手が離せない。想定外のことが多すぎてね。なので現状の報告だけ行う。作戦通り渋谷から離れることができたのは僕とデイルだけだ。他のメンバーとは地蔵通り近くの駐車場ではぐれてしまった。KK は死んだと思っていたが、転送装置から魂が送られてくることを考えると生きているかもしれない。以上だ。ったく人間嫌いめ。地蔵通りの駐車場か。エドたちが待機していた場所だな。行ってみるぞ。お腹減ってたのか？
つを何とかしようぜ。何か落ちてる。自分で行く。待ちなさい、エリカ。私はあの子を追うわ。あなたたちは計画通り渋谷を離れて。 KK の方はどうするんだい？エリカは戦わせないと伝えて、それと渋谷のロッカーにこれを。承知した。エリカが行きそうな場所を教えてくれ。僕たちも探してみる。俺たちがうまくいかなかった理由がわかるだろう。連続攻撃だ。増援が来たぞ。もちろんあっちのだ。こんな時に。手際だ。
つけろ。百鬼夜行だ。誰かの思念がある。あいつ転送装置を使って移動しているのか。霊になっても消えないわけだ。リンコのやつ死んだ後もエリカを探していたんだな。はい、あげる。お前よく触れるな。そんなすごいことじゃないと思うけど。なんだこりゃ。ロッカーの中を調べよう。エリカが見つからなかった時のためにここに鍵とメモを置いたんだろう。リンコさんはこの部屋にも行ったのかな。必ず行くって書いてるからな。死んでも行くはずだ。エリカって誰なの。仲間だよ。敵合者の一人だ。俺たちと一緒に戦うはずだった。だがリンコはエリカを戦わせなかった。エリカにだって戦う理由があった。あいつはあの狂った男の娘だからな。よし。
って…メモにあった団地はここだな。どこかにシートがあるはずだ。探してみる。何道草を食っているんだ。急がないと奴の思う壺だぞ。霧の発生源はそこから南西の社だ。ああ悪かった。ところでエリカは見つかったのか。エリカ、いや今はそれどころじゃないからな。ともかく急げ。ずいぶん冷めた態度だな、リンコ。らしくないぜ。エリカ、何かを教えようとしているみたいだ。さてどっちを信じる。俺は決まってるぜ。はい、あげる。
なんだ？この川には捕まえる魚も泳いでねえな。田舎の川ではよく捕まえたんだけどな。できればもう戦いたくないな。あげる。
前よく触れるな。そんなすごいことじゃないと思うけど。なんか様子がおかしいね。何かあるはずだ。調べよう。随分買いだめしてるな。思念が見える。二人で猫を飼っていたみたいだね。リンコ、いや、もう一人いる。こいつ病院で見たぞ。あいつらの仲間だ。やっぱり偽物だったってわけか。エリカって子を探しに来て敵に取り込まれたんだ。私の正体はバレたみたいだな。そういうことだな。じゃあもう騙し討ちの必要もないな。ここに閉じ込めてあげるわ。なんだ。消えた。どこかにいるはずだ。探すぞ。ケケ、この子は私が抑える。今のうちよ。リンコか。随分とヘマをしたな。せめてここで取り返すわ。急いで。KK、あそこ。リンコ、俺はお前を許していないぞ。
私も許されるとは思っていないわ。でもまた一緒に戦うことはできるはずよ。ああそうかもな。お前次第だぜ。リコ、もう少しそいつを抑えておけ。リンコさんは返してもらうぞ。外に出られた。リンコがいない。探すんだ。さっき見た公園と似てる。リンコを切り離して逃げたか。リンコさんは？よかった。無事のようだな。はい。僕たちは大丈夫です。リンコさんの方は？問題ないわ。本当に問題ないのか？目は覚めたよ。それに取り込まれたけど、ただでは戻ってこない。この辺りの霧の発生源が分かったわ。今から教える。何か書くものはあるかな。大丈夫だ。この姿のいいところは肉体や物質に縛られないところだ。今からあなたに送るわ。あとは二人に任せるわ。場所が分かった鳥居を浄化していくぞ。団地ってのは妙に不気味なんだよな。やたら静かでよ。食べるかな。
よかった。食べた。どこにでもいるな。屋上のあの鳥居に行くには別のところから飛び移るしかなさそうだな。もう少しだな。気を引き締めろ。相手は何をしてくるかわからないぞ。
終わりだ。食べるかな。よかった、食べた。お腹減ってたのか？せっかくだから邪魔してやろうぜ。来たぞ。気をつけろ。
で助けられる。おい、アキト、あの光が消えてる。急いだ方がいいかもしれねえ。正気かよ。地道に頑張るか。
運頼みも良くないからな。音で敵の注意をそらすことができる札だな。終わったか。よし、お食べ。慌てずに食べな。光はこの奥に集まっていたはずだ。魂だ。全部あいつらが集めたものだ。なんて数なんだよ。刑事って仕事は慣れれば慣れるほど正義感ってものが鈍くなる。いちいち反応してられないからな。けどな、たまに鈍くなったその頭をガツンってぶったたいてくれる事件がある。目の前の光景がそうだ。確かにぶったたかれたよ。正義感と使命感で胸がいっぱいになるだろう。それでこそ生きてる甲斐があるってもんだ。
ここから行けそうだ。様になってきたじゃねえか。何をするつもりなんだ。俺はこの力をあいつに植え付けられた。あいつにとってはただの時期。ケンダ、お前の妹にもためらいなんかない。救うことだけ考えろ。現代が勝手に檻から出たらダメじゃないか。てめえ、ケイケ、待って、マリはどこだ。一心同体か。実に興味深いが、儀式は間もなくなる。君らにはもう使い道がない。救ってやれなくて申し訳なく。何を言っている。マリを返せ。残念ながら根性の別れをさせてやることはできない。彼女にはもう最後の晴れ舞台に上がってもらっている。何だと。私にはまだ仕事が残っている。大切な仕事だ。君たちのもてなしは私の名代にしてもらう。お前、こんなことで本当に死人が蘇ると思っているのか。ケイケ、どういうことだ。こいつは大勢の魂を借り集め、それを利用して冥界と現世をつなごうとしている。5年前に病死した自分の妻を呼び戻そうとしているんだ。娘はどう思うだろうな。てめえの父親がここまで狂ってると知ったらよ。まさか。ケケ、どうした？誰なんだあれ。すまない、勘違いさせてしまっていたようだ。妻と娘は理解してくれている。あとは魂を呼び戻すだけだ。娘は本当に役立ってくれた。この結界も彼女のおかげだ。自分の子供を生贄に使ったのか。肉体など魂の器に過ぎない。愛情とは物に抱くものではないだろう。なんだこいつ。時は満ちつつある。君たちの相手はこの子にしてもらおう。
今のお前ではまともに戦えない。こいつの近くに回って様子を伺え。尻尾が力の源だ。俺が手助けする。引き抜くんだ。分かった。引き疲れないように背後に回してみよう。エリカ、あなたの気持ちも分かる。だけど私にはその決断はできない。私は戦いたかった。お父さん、お母さん、リンコさん、みんな私を守ろうとしてくれる。私はいつも守られるだけ。長い間そのことに疑問を抱かなかった。でももう違った。また拾ってきたの？仕方ない。もうこの子が最後よ。名前考えなきゃね。私もただ飼われていただけ。猫と変わらない。それは本当に生きていると言えるの？言えない。言えるわけがない。私はただの飼い猫。正面からはやり合うな。ヤバそうなら一旦逃げるんだ。これは足止めに使えそうだ。力の源だ。俺が手助けする。引き抜くんだ。分かった。気づかれないように背後に回ってみる。だけの生き方は私の存在を耐え難いほど軽くする。誰もそれを理解してくれない。守られる、守られて私はただの器。何を入れるかは誰かが決める。私は生きていない、生きていない。あなたはここにいればいい。ここにいれば安全だ。違う、違うのよ。私だって生きていたい。正面からは無理だ。背後に回らないと。
少しのところで。また。ケケ、あいつを追わないと。この子、まだ。お前は関わるな。汚れ仕事は俺の担当だ。はい、あいつを止めない限り終わらない。行くぞ。ああ。